はい、皆さん、こんにちは。バンラッチのパンニマです。ご機嫌いかがですか？ですね、今回私が作ったビデオの願い事があるんです。というのは、今、村保に住んでいるジュ先生からお願いをもらって、村保の町の中学校の生徒さんたちに日本語を教えてはくれないかという依頼を受けました。で、その結果、8回にわたって日本語を、紹介したいなという企画にたどり着きました。で、そこでですね、今ある課題が、出てきたんです。課題というのは、誰がこの日本語を、中学校の生徒さんたちに紹介するかということです。で、8回にわたるんですけども、第1回は門脇先生、仙台にいるアートインクルージョンの門脇先生に頼んでやってもらいました。で、この企画というのは8回にわたって、2週間に1回ということなんです。で、昨日の月曜日も1回やりました。で、あと7回あります。で、この7回、あと誰が入れてくれるかというのは今、本当僕にとっても大きな課題になっているので、誰か僕の知り合い、お友達、日本にいる方たち、助けてもらえればとても嬉しく思っています。で、具体的に何をすればいいのかというと、ですね、日本の文化を中学校の生徒さんたちに紹介できれば、今の段階ではとてもいいんじゃないかなと私は思っています。で、その一部始終を、皆さんに見てもらうために YouTube に載せてあるんですね。そのビデオクリップを、皆さんに見てもらえたらいいなと思っています。で、こんな感じなんです。門脇さん、よろしくお願いします。はい。皆さん、こんにちは。私はね、今ね、アートインクルージョンってね、なんかちょっとアートなところに来ています。Saya saat ini berada di studio Art Inclusion. Studio ini tempat kita mempraktekkan seni. Kelihatannya cukup meriah kan? これね、いろんなね、障害のある人がね、アート活動してるんです。Di sini kan orang-orang yang mengalami disabilitas melakukan kegiatan seni dan kesenian loh di sini. 私はそういうアートの仕事をしている人です。Saya adalah pekerja seni yang melakukan pekerjaan seperti itu. 皆さんは今どこにいますか？Adik-adik sekarang berada di mana? Sekolah di Bravo. Sekolah di Bravo. Ya. で、そういう感じで、授業を進めています。たったのね、10分から15分の日本の紹介なんです。インドネシア語はできなくても心配なんです。ちゃんと僕がいるんで。で、どういうことを紹介するかというと、こういうのを紹介しています。昨日、門脇さんが紹介したのは、日本にある季節ですね、この辺りなんですよ。で、あと、10日ほどもう一度授業をやらなければいけないんですけども、NEXT time、次回はですね、日本のお菓子の紹介をしたいと思います。これもですね、10分から15分の紹介で PDF を、ごめんなさい、パワーポイントを使っての紹介ができればとてもいいんじゃないかなと僕は思っています。で、この紹介も中学校の生徒さんたちなんでね、一度も日本に行ったこともない、日本の人たちに触れ合ったことがないという生徒さんたちにの紹介なので、あまり難しいことじゃなくて簡単なのを、紹介できたらいいなと思います。でですね、なんでこれがとても、その生徒さんたちに重要かというと、日本人の喋っている時の表情だとか、イントネーションだとか、そういうのを直に知ってほしいというのが、我々の目的です。本当に、こういうことしか今の我々にはできないと思うので、皆さんのご協力があれば本当に力強く思っているので、
ご協力できる人は僕に連絡、メッセンジャーでもいいですし、WhatsApp でもいいですし、電話でも構いません。ご連絡お待ちしています。ありがとうございます。